どすこいおいおいエブリデイワーホリ中のおひしまんです。最近空咳が止まらなくなりました。寝てる時も咳で起きます。喉飴とか薬を飲んでても治る気配がしません。職場でオレンジジンジャーティーを作ってもらって喉に効きそうで美味しかったです。家用にタブでもくれました。空咳が早くなる方法を知ってる人は教えてください。健康第一。ちなみに声が出なくなることを英語で I lost my voice と言うそうです。もし声が出なくなった際は使ってみてください。